今日の企画は、最近流行りのオレオレ詐欺を撲滅してみたチャレンジ、一挙撲滅。早速電話がかかってきました。俺だけど、わかる。ちょっと取り急ぎでお金が必要になってさ。今から俺の後輩が実家に向かうからお金用意しといてよ。1000万、よろしく。早速詐欺師の仲間がのこのこと自宅なお金を取りに来たので簡単に捕まえました。アジトに案内させます。ここがアジトの湯です。今から撲滅作戦を開始したいと思います。被害者の皆さん、お願いします。勝ち込みだ。放て。年金返せ。私一人になっちゃった。まあいいか。撲滅大成功。